風すごいっすね。びっくりした。もうあそこ止めと思ったらひっくり返せやったもん。ここいいね、風裏だから。うん、ここいいわ。よかった。人間が持ってかれる。こっちから起こしてもらったらこっちで支えるんで。ちょっと待ってね。大丈夫。なんか大丈夫ですか？はい。
濡れてますんで、はい気をつけて走行してください。ちょっと真ん中に閉じてください。はいはい、どうぞ。はい